室長パンティです。メグさんは今いないんですけども、いないですね。今日の夜、はい、メグさんここ泊まるらしいんですよ。でメグさんここ泊まるときに、うん、いつも決まってお酒を結構飲むんですよ、うん、はい、で酔っ払ってすげえ爆睡してるんですよ、朝来ると。そうだね、もう全然起きないんですよ、ね、はい、ここで寝てて。そんなメグさんに今日はどこまでやったら起きるのかっていうドッキリをね、ちょっと試してみたいと思います。まず多分暗いから電気つけるっていうのがまずレベル0になると思うんです。レベル1、はい、顔に落書き。レベル2、はい、びっくりチキン鳴らす。レベル3、水かける、はい、多分この辺までは大丈夫だと思います。レベル4、低周波治療器。これやばいんじゃないかな。で、レベル5、目薬刺す、はい、もう寝てる人に。レベル6、はい、ケツドリルベイブレード。これは名前いかついですけど、何ですか。ケツにドリルベイブレードします。ケツにゴーシュートするんですか。します。レベル7、胴上げ、はい、無理でしょ。レベル8、村田に勝つ。これ、ね、村田って何ですか。あの、ボクシングミドル級チャンピオン。快挙じゃないですか、これ。寝てる状態で、寝てる状態。どういうことっすか。頭悪いわ、このドッキリ。これで起きたら、起きるかもしれないね、さすがに。いや、この起きレベル9、全国大会、はい、何のっすか。何だろうね。何決めてないの。何でもいいんですね。10、宇宙へ、はい、いや、もう無理なんだって。レベルいくつぐらい目指します。俺、8ぐらいまで行くんじゃない。無理だって。めちゃくちゃ快挙、ニュースになるよ、寝た状態に村田に勝ったら。これ胴上げぐらい行きたいですね。誰だこれ作ったの。5とか4とかはいけるんじゃないかってところだよね。それでいけたらここはまず大丈夫だと思うんですよ、はい、で俺は胴上げぐらい目指したいと思います。さすがに村田には勝てないと思うんで、じゃあ夜を待ちましょう。夜待ちましょう。はい、おはようございます。朝4時です。5時ですね。もう5時か。もう5時ですよ。今頃ね、メグさんぐっすり酔っ払って寝てると思うんですよ。早速このね、表のやつやっていきたいと思います。何も見えない。じゃあまずちょっと電気つけましょうか。ここつけます。見てます。近づいていきます。最後お尻の穴にプスッとなります。ゴーシュートしましょう。
ちょっともう一回行きましょうか。ゴーシュート起きない、起きない、起きない。ってことは胴上げですよ。胴上げ3人できる。もう寝起きて、起きてんの、死んで、あ、2人で殺したんじゃないの、メグさん。起きてるぞ。ちょっと胴上げするぞ。胴上げしよう。はい、気付けろ、3人のところが。せーの、うわー、何したっす。うわー、何やってん、何やってん、これ。ちょっと待ってくれ。おはようございます。おはようございます。実はね、どこまで起きないのかというのを検証してたんですけど、レベル7で起きたので、めぐりさんはレベル6です。おめでとうございます。おめでとうございます。寝起きだから、これ動画です。これ動画です。寝起きだから、あと3時間ぐらい寝てて大丈夫です。はい、できたらうつ伏せで寝てもらえないんですけど、ゴーシュート。すげえ、結構刺さんないんだな、ガビオって。心配になっちゃったもん、途中で。いや、起きたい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 。